いくらなんでも今はダメだよな。何がダメなの？いや、別に。それ今朝来てたハガキよね。ケン、もしかして私に隠し事？まさか。あら、リュウさんからね。そろそろ再戦の約束を果たしたい。もちろん、あいつには待ってもらうつもりだ。今は無理だって。これから返事を。でも相手はリュウさんよ。どうやって連絡を取るの？あ、直接会いに行った方が早いわ。この間格闘大会の案内が来てたじゃない。ついでにちょっと戦ってきてもいいわよ。イライザ、でも。大丈夫、赤ちゃんが生まれるのはまだ先よ。私からもよろしくって伝えてね。
波動拳うさあうわやっと手を開けてろよイライザ。おかえりケン。大丈夫だったか？調子は？ええ、私もこの子も元気よ。何も問題はなし。それでリュウさんには会えた？ああ、妙な奴らが邪魔してきたから、お互い万全な対戦じゃなかったけど、また戦えてよかったよ。そう。あ、ほら。うん？いい蹴りだ。きっと俺を超える格闘家になるぜ。そうね、そうなるわ。